皆さんこんにちは。大事を思わん人はの後編、定期試験対策引き続きやっていきましょう。今回のこの後半はですね、どっちかっていうと青線文法事項が多めで、そんなに内容としては難しくないんですよね。まあなので前半がかなり山場でしたので、しっかりとその山場の内容っていうのを持ち込みつつ後半に流していくとさーっと読めるんじゃないかなと思います。まあ特に文法事項の留意点が多いので、そのあたりをしっかりと確認しながら読み進めていくことにしましょう。さあ、ということで早速ですが、1行目からいきます。応用、人を見るに少し心ある際は皆このあらましにてぞ、一語はすぐめる、ということで、まず応用からいきましょうか。おおよそという言い方で現代にも近い言葉が残ってますね。まあ大体ぐらいでも構いませんが、おおよそ人を見ると、まあ、人っていうのはいわゆる人間、一般を指してますね。人間をこう観察してみるとっていう、そういうニュアンスですね。でここはきちんと紙一段同士の見るだよと、行も書いておきましょうか。魔行ですね。魔行を紙一段動詞、やっぱり限定された動詞は出題率が高いので、しっかりと答えられるようにはしておいてくださいね。そんな人を見ると少し心ある際はと、まあ心って言われた時に、いわゆる、我々の感覚からすると優しいとか冷たいみたいな、そういう心を思ってしまいがちですが、古文の世界で心あるって言われると大抵の場合はこうですね、こんな感じ、道理の分かる、このくらいで現代語訳してあげると非常にスムーズだっていうことはぜひね、知っておいてください。まあ、ってことで、人間見てみると少し物事の道理が分かるような気は、これは程度ぐらいで訳しましょうか。つまり物事の道理が分かるような程度の人だったら、こんな感じ、少し物事の道理が分かる程度の人だったら、みんなこのあらましにてぞ、一語はすぐめると。あらまし難しいですね。予定とか計画という古文単語覚えていかないと、ちょっと雰囲気だけで回答するのは難しい単語ですね。ということで、この予定、何の予定かって、出家しよう、出家する前にちょっとこれだけ終わらせようかな、ちょっと恥かかないようにしておこうかな、そんな予定とか計画ばっかりを立てているうちに、一語はすぐめるって書いてある。一語何ですか？よく最後の五の字って死ぬ時にこれ使うじゃないですか。つまり現代語風に訳すんだったら、これは一生でいいですよ。だから計画を立てているうちに一生過ぎちゃうよって、そういうこと。出家するどころか、その出家までの計画を立てているうちにもう一生終わっちゃいますよって、そういうふうに言ってるんですよね。まあなんとなくわかる気はするけどね。で、すぐめるのめるですが、これは推定の助動詞ですね。かかり結び、ぞがありますので、かかり結びしているから連帯形になってますよっていうおまけ付きで押さえておきましょう。推定の助動詞、終止形はメリってやつだね。はい、こんな感じでいくと、近き日などに逃ぐる人はしばしとや言うと。近き日、これは火事のことです。つまり近所で火事が起きた時に逃げ出す人がしばしなんて言うだろうか、そう言ってるわけです。これうまく対比されてるの分かりますよね。今までの話で出家する時に、いやちょっと待ってよと、恥かかないようにしよう、いやちょっと待ってよ、この問題を解決してからしようとか、なんかいろいろ伏線張ろうとしているけどさ、皆さん、そう言ってるわけですよ。いるけどさ、例えば近所で火事が起きた時に逃げ出そうと思っている人が、ちょっと待って火事さんなんて、そんなこと言うか、言うわけないだろうっていうふうに切り込んでるの。これが前回の動画で喋った吉田兼好の合理主義だよね、現実主義だよね。確かに
火事が起きた時に、火事さんちょっと待ってって言って、なんか用事を済まそうと思う人なんていないですよね。逃げるのに生きるのに必死なはずですよね。だから出家だって同じだと、全てを捨てて出家するべきなりって前の動画で話した通りの主張っていうのがしっかりと引きずられているっていうことを今回も認識しておいてほしいんです。そしてしばしとや言う、まあ今ほとんど訳は作りましたが、とやのやは疑問ではなくて反語で取ってあげるのが理想的ですよね。ちょっと待ってなんて言うだろうか、いや言うはずがない、いいですね。反語で訳すときは何々か、いや点点点ない。特にね、強調しておきたいのがこのいや点点点ないという部分を主張強調するのが反語の特徴なんです。だから今回綺麗に現代語訳を書きたいんだったら、しばしなんて言うはずがないと、言うはずがないというここちょっと強調表現っぽく現代語訳書いてあげるとめっちゃ綺麗にはまるんで、ここはぜひ覚えておいてください。そして身を助けんとすれば恥をも顧みず財をも捨てて逃れ去るぞ歌詞と、まさにですよね。身を助けんとすればどういう意味か、自分の身ですよね。自分の身を助けようとするんだったら、まずそう言ってるわけだ。助けんのんからいきましょうか。との上には鍵括弧閉じがつけられますので、まあ、こういう時しっかりとセリフ、心情語のイメージを持ってあげてください。で、セリフの末尾に来る無っていうのは意思で訳すことが多いので、今回の現代語訳は何々用ぐらいがちょうどいいかな。つまり自分の身を助けようとするので、こんな感じです。ここに以前形プラス場の形が引っ張られているので、現代語訳の仕方としては何々のでぐらいを持っていってあげるとちょうどいいね。自分の身を助けようとするので恥も顧みずに財も捨ててとっとと逃げ出してしまうだろうよっていうのは、さっきの私の説明と全く一緒ですね。顧みずだけやっておきましょうか。まあこれは振り返るとか反省するっていうそういう意味なんですが、何で出題されやすいかっていうと、実はこの顧みるも魔行を上一段動詞なんですね。あの上一段ってひいきに見るという語呂合わせが非常に有名なんですが、顧みるって残念ながら語呂合わせに入ってないんですよ。だからね、さっきこの見るで下地を打っておいたんですが、うんやら見る、うんやら見る、顧みる、こう覚えて紐付けておくと上一段セットっていう風にテスト対策にもなると思うんですよ。まあだからこんなところにちょっとね文法で線を引っ張らせてもらったので、ぜひね2つ活用しながら上一段2箇所しっかりと覚えておくといいんじゃないかと思います。そして財を捨てて逃れ去るぞかし、この2つですね。まずどちらも修助士と呼ばれるペアで、まあ、特に歌詞ですね、よく出題されるんですが、どんな意味かっていうと2つ合わせて念押しです。あのこれ単品でも使えるんですよ。それぞれが逃れ去るぞ丸でもいいし、逃れ去る歌詞丸でもいいんです。そしてぞ歌詞という形でつなげて使われることも多いんですが、ぶっちゃけ念押しって意味ありません。あのどのくらいの意味合いの感覚かっていうと、例えば早くしなさい、これは命令文ですよね。念押しつけてみると早くしなさいよよ、このイメージが歌詞のイメージだと思ってください。なので現代語訳的には何々よぐらいをつけてあげればぴったりだよって、つなげてみると財産だって捨てて逃げ去ってしまうだろうよ、過ぎ去ってしまうよ、こんな感じの訳を作ってあげるとイメージ感としてはぴったり合うんだよということはぜひね、テストまでに覚えておきましょう。そして命は人を待つものかはと、これもねピカイチよく出てくる表現だと思います。
かは何かっていうと反語確定です。まあ、確定はちょっと言い過ぎなんですが、大学入試においては 99.9% 反語だよというふうに言ってます。そして多くの参考書がもう矢川の形は反語と暗記しなさいと言っているので、もう反語です。まあ、ってことで川が出てきたらしっかりとさっきと同じような何々かいや点々点ないという現代語訳を持っていけるようにしましょう。やってみると命は人を待ってくれるものだろうか、いやそんなことはないと。で、何が言いたいのかが大事ですよね。つまりさっきのこの辺とつなぎ合わせてあげるとちょうどいいじゃないですか。いいね。イメージはしっかりと右から左に膨らましていくんですよ。じゃあ命が人を待ってくれるものだろうか、いやそんなことはないってどういう意味かって、これをやってから出家しよう、問題を解決してから出家しよう、恥をかかないようにしてから出家しよう、そんなことをしていたって命はあなたの出家のタイミング待ってくれるだろうか、いや待ってくれませんよ。だからさっさと出家しなさい、だから全てを捨てて出家しなさいっていう主張に全部つながるでしょ。このつながっていくよねっていう感覚がすごく大事。それが難しい本文を理解するっていうところのポイントにつながるんだと思います。このあたりをねしっかりと押さえて定期試験臨めれば本当の意味で理解した文章になりますよ。でそこまで押さえておかないと結構難易度は高いかなと思う。そのぐらい難しい文章であることは認めます。頑張りましょうね。はい、ということでいきますね。命なんて人を待ってくれませんよと。無常の来たることはいいですね。無常というのはいい時もあれば悪い時も、人間生まれていつか死ぬ、栄えるものもあれば滅びるものもあるっていうのがまさに常に同じことはなりませんよっていう無常感ですよね。まあ、だから簡単に言ってしまえば人はいつか死ぬ理論なんですよ。人はいつか死ぬ理論だから、無常の来たること、いつか人が死んでしまうことはみたいなニュアンスを持ってあげると今回の文章的にはすごく理解しやすいですよね。そして無常がやってくることはスイカのせむるよりも速やかに。さっき火は出てきました。水は何ですかって言われたら、水は洪水の方ですよね。水は洪水、火は火事だよというふうに押さえておくと、洪水だってもうあっという間に水が押し寄せてくるし、火だって燃え広がるのはブワーってあっという間でしょ。そんな水や火が襲いかかってくるよりも速やかだって言ってる。何が速やかかって、無常ですよ。人はいつか死んでしまう。だからね、なんかボケーっとやっていたり、グダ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 やっていたらすぐに死んじゃうよってそう言いたいわけで、速やかには文法でチェック入れました。この2に気をつけてください。意外とハマってしまいがちなんですが、これは形容動詞ですね。あの形容動詞ってならなりなるなれ、これだけ見ているとすぐに回答できるんですが、連用形ってならなりになりなるなれなれ、ならなりに飛び出たにがあるんですよね。この2を忘れてしまいがちなので、しっかりと速やかには形容動詞の連用形ですよと。終止形スペースないんで書きませんが、速やかなりだよね。速やかなりの連用形ですよっていうことはきっちりと押さえてください。そしていきましょうか。速やかに逃れがたきものを、ものをってこれ逆接を表す接続助詞ってやつです。逆接を表す接続助詞、まあ、現代語訳としては何々のにみたいな感じとか、まあ、けれどもでも全然いいですけどね。そんな感じで現代語訳をする、まあ、つまり無常がやってくるスピードはとてつもなく速く、そして逃れることなんてできない。わかりますよね。命はさすがに、寿命はさすがに逃れられません。だから逃れられないものなのに、ぴったり合うでしょ逆接語で。なのにその時老いたる親、いとけなき子、君の恩、人の情、捨てがたしとて捨てざらんやと。一番最後同じ話で決めたなって感じしますよね。訳してみると、そんな寿命がやってきた時に老いたる親、年老いてしまった親だとか
いときなき、これ重要単語ですね。幼いと訳します。つまり老いてしまった親や幼い子供たちや、そして、まあ、主人ですね、主人に対しての恩、人に対しての情け、そういうものっていや確かに捨てがたいですよ。死んじゃいそうな時にね、お父さんお母さんまだあなたたちを残して死ぬわけにはいかない、生きようみたいな、いや無理じゃないですかね、子供たちが成長するのを見たいと、だから生きよう、無理じゃないですか。いやつまりね、そういうものっていうのはみんな捨てがたいですよ。捨てがたいんだけれども、そう言って捨てざらんやっていう、この一番最後決め台詞ですよね。ざらはもちろん終止形に直してあげると図ですよね。よってこれは打ち消しです。そしてまあ、やが今回もまた反語で登場してまいります。まあ、反語も疑問も似たような言葉ですから、そういう時って無は推量になりやすいっていうのはぜひ覚えておいてください。まあ、なんか前半の動画でもこのくだりは喋りましたよね。ってことで現代語訳つなぎ合わせてみるとこんな感じですね。最後大事なので書いてみましょうか。捨てないだろうか、いや捨ててしまうだろう、しまうはずだ。ちょっと強調っぽくしましょうか。こんな感じで訳してみるとどうでしょうか。つなぎ合わせてみますね。その時、つまり無常のタイミング、死のタイミングで年老いた親、幼い我が子、主人に対する恩、人に対する情け、そういうものは全部捨てがたい、だからといって捨てないだろうかと、いや捨ててしまうに決まってますよね。つまり避けられないんですから。そういう決断しなかったらいつか人は死んでしまうんですよと、全てのものを捨ててしまうことになるんですよ。だから最初の下りに戻るんだったら、出家しようと思ったタイミングでなりふり構わず全てを捨ててとっとと出家しなさい。これが筆者の言いたいことですよね。まあ、だからここまでの内容が結びついて、おおなるほどなと、確かに説得力あること言ってんなって思えたら、今回の文章の理解バッチリじゃないですか。そこまでなんとかね、繰り返し繰り返し動画でもいいですし、現代語訳見ながら理解していただけるといいんじゃないかなと、こういうふうに思います。はい、良ければ高評価、そしてチャンネル登録、ぜひシェアお待ちしております。今日はこんなところです。お疲れ様でした。